こんばんは。11月15日金曜日、沖縄の真実をお届けいたします。それではまずゲストの紹介をさせていただきます。私のお隣から、ガッキーことガキヤ宗博さんです。こんばんは。はい、そのお隣がチーム沖縄のあさとさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そのお隣が基地統合縮小実現県民の会、事務局の坂本さんです。お疲れ様です。はい、そのお隣がチーム沖縄の総志さんです。はい、こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日は賑やかにワイワイとやっていきたいと思います。話題満載なんですけれども、まず辺野古の話が中心になると思うんですけれども、総志さんの方からですね、辺野古の現状ということで、お話ししていただけたらと思いますので、はい、よろしくお願いします。はい、ちょっと写真を写してもらっていいですか。前にも一度ね、そうですね、トライしたことがありましたけど前回私がね、はい、ゲストで来た時に、一度説明してるんですけれども、はい、ちょっと写真がですねうまく表示されなくて、ちょっともう一回、はい、再チャレンジということで、うん、今映ってますが、はい、これがですね辺野古にあるいわゆるよく皆さんインターネットとかでご覧になったかと思います、このキャンプシュワブと辺野古浜を隔てるこの基地のフェンスですね、はい、ここにですね平和団体なる人たちがですねこうリボンとかこういうメッセージをくりつけてるわけですね、うん、どんどんめくっちゃって神々しいですね神々しいこうそうですね、写真が綺麗ですよね。これ夏こんな感じですね。夏の太陽の写真ですね、はい、こういう赤いリボンですね。汚いなどんどんなんで赤なんだろうね、リボンの色。確かになんで赤なんでしょう ね赤いです ね赤いですね。赤が好きですよね。赤いな赤いなまた赤い。あ、なんか書いてますね、カタカナで赤いでこれをですね、このそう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 、こういうリボンですね、アップで写すとこういう安保破棄とかね。でこれ見てください。これはこれね、ちぎれてるんですよリボンが。ああ、ね、ちぎってもらいます、ね、ちぎれた残骸なんですね。ちぎれたどうなるのか。そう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 、こういうのがですねいっぱいあるんですよ。うわ、こういうふうにですねいっぱい、うん、結びつけてあって、これもちぎれてますよね真ん中のやつ。これはもう完全に2つ見えますけど完全にちぎれて、それがどうなってるかってこうなってるんです。 このですね、浜辺ですね、この砂浜のところですね、こういう浜昼顔みたいなこうつる性の植物にですねこう引っかかってるわけなんですね、うん、風と飛ばされてこういうものが、はい、どんどんお願いします。辺野古の美しい海を汚すな、うん、そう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 でこういうふうにですねアップにするとですね、こういうメッセージ、やっぱりこのメッセージを書いたリボンが飛ばされてここに砂浜に落ちてるんですよ、うん、これがですねどんどんめくってもらうと分かるんですけれども、いっぱいある落ちてるんです、うん、これがですねどんどんいくとですね、もう一つや二つじゃないんですよ、あっちこっちにもう散乱してて、こういうふうにこれがたまたまこういう植物に引っかかってここに残されてるんですけれども、じゃあそれ以外はですねどうなったかっていうと、うん、多分海に流されたんでしょう、はい、でこれがですねこの人たちが言ってる平和運動、まあ、自然を守れ樹木を守れっていう活動なんですよ、これが、うん、辺野古の綺麗な海を守れっていう人たちがこういうことをやってるんですね、うんうん、でですねこれ驚くことにですよ、これ放置してるんですよ、このちぎれたリボンとか。そうです、ね、掃除しない。そう、掃除してないんですよ。近くにテント村ありますけど、ね。そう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 、うん、そうですね。このすぐ近くにですね、例の辺野古のテント村があるんですけれども、その人たち全然掃除してないんじゃないかと。で定期的にこのねブログとかではね、ブログとかでは掃除してると。いう報告をしてるんですけれども、うん、多分これ知ってないですよです、ね、毎週、うん、行くたびにゴミは落ちてますね。そうそうそう、毎週やってたらですねこんなゴミなんか放置されてませんよ。で中にはですねこういう、見てください、こういうのがですね大きな布が埋まっててですね、これをですね砂を払ってみるとですねどうなってるかっていうとですね、こういうのが出てくるわけですよ。でさらに綺麗にしてみるとですね、まあ、ちょっと見づらいかもしれませんが、
あ、安保、うん、絶対反対って書いてあるんですね、これね。絶対反対で、こういう大きいものまで落ちてるんですよね。で、こういうジュゴンのメッセージですよね。結局風とかにさらされて、そうそうそう、自然に。そうなんですよ。なんかで結局こういう絶滅させないでジュゴンお前らがお前らが飛ばしたリボンでジュゴン誤食して死んじゃったかもしれませんよっていう話なんですよ。てかなんなら最近ウミガメの話も出してきてますからね。ジュゴンがダメならウミガメでと、ね、うん、凱旋でジュゴンは死にませんっていうことが分かって今度はウミガメを、ね、持ち出したジュゴンでもあそこゴンの喉に詰まったらどうしよう。そうそう、だからああいうね3頭しかいないんですよ。そうなんですよ。緑色のリボンとかなんかアマモに絡まっててですよ、ジュゴンが食べてる、こう進みながら食べてる時に誤食する可能性だってあるんですよね。よくありますよね、ウミガメがビニール食べちゃってみたいな事故は。 それだからね、心配するのはジュゴンだけじゃないんですよ。ウミガメ、今言ったウミガメとかね、他の魚とか、こんな心配するよりはもうこの3頭捕獲して水族館で飼った方がまだいいじゃないかと思いますね。増えないですもんね、ジュゴンはね、あの飼育が難しいらしいんですよ。あ、そうなんですね。だからなかなかそういう保護とかできな、やってももう飼育が難しくてできないらしいんですけどもね、うん、だからまあ3頭しかいないっていうことなんで、ね、20年間でした、調査して3頭しかいないということが分かったんですよね。あの環境アセスメントって3年間の調査が絶対必要らしいんですけど、うん、はい、今回環境アセスメントが通ったところで3年間調査して、うん、事故が3頭って確認されてるので、はい、これはじゃあもう間違いないですね、はい、そうそうそう、だからね、うん、あのよくね言われるようにその基地を作ったらジュゴンが死ぬのかっていうと、うん、そうじゃなくて、うん、ジュゴンは寿命が来たら死にます生き物ですか、はい、生き物ですか。いやもう死んだら結局あの人たちのせいじゃないですか。そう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 だと思います。原因は下手すとね、ジュゴンが打ち上げられたなんて言って、うん、解剖したら、うん、ジュゴンの胃袋の中から、ね、ノーベースがノーベースジュゴン守れながら出てきちゃう、ね、ちょっと証拠として残りますね、それね、うん、あ、その恐れがありますよ。恐れがあると、はい、はい、環境をちゃんと守ってくださいね。どうですか、ね、平和団体の皆さん8年間やってるんですよね、テントこれ展示会したらどうですかっていうのが今テロップであったんで、いいですよね、すごい恐れ受けてしまいましたけど、ね、なんか沖縄の左翼の悪行の展覧会やりたいですね。ね、いいですね、気分悪くしかならないと思うんですよ。本当ね本当に苦情来ちゃいますね。はい、森田さん、総司さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございます、はい、それではあの辺野古続きで、署名のことについて坂本さんからお話を伺いたいと思います、はい、まずは重大な報告があります、はい、なんと署名の目標がですね、当初これでした、はい、5万、さて500でしょうか5千でしょうか、言っちゃいました言っちゃいましたけど言ってしまいましたという無謀な目標を立てました、はい、で保守で5万の署名ってなかなか今まで県内で集まったことないんですよ、ね、うん、はい、1万ですらないです、はい、で5万集めると本当できるのかなと思います、はい、その辺野古移設すごい言いにくいですよね、県内、はい、言いにくいけど11月13日とうとう5万達成しました。ありがとうございます。ありがとうございます。だってこれすごいんですけど、100名集める人は500人いないとできない数なんですよ、はい、で100名集めるのって普通の人はできないです。で5万っていうことは、で左翼が今署名集めてるんですよ、ジュゴンを守れっていう署名やってて、はい、で2万5千っていうんですけど、はい、県外県内合わせて2万5千でネットで署名できるタイプなんですよ。あ、そんな効力あるかっていう話なんですよね、はい、で我々は県内で5万です、はい、で今11月15日現在で、はい、県内で5万2239室、県外で2252室、合わせて5万4491室で、で多分県内で6万いけると思います。これは十分ですね、県内で、県内で5万余りってすごいですね。すごい、俺5万達成って県内外合わせて5万なのかと思ったら、県内でもうすでに5万以上いってる、県内だけでってことですね。県内だけでってことですね、すごい。これっていつから始めました？署名を始めたこと自体は6月16日に、会の体制が整わなかったので署名活動だけやろうってことで、はい、いろいろ聞き込み調査やったり、署名活動も一緒にやってたんですけど、ちょこちょこと浅田さんもちょっと一緒に行ってもらって、はい、街頭でなんか聞いてもらって、うん、意識調査とかやったりしたんですけど、はいはい、それが6月16日から署名推進委員会っていう立場で始まって、はい、8月18日にそれを発展させて県民の会になりました。で基地統合縮小実現県民の会ができたのは8月18日なので、うんうん、実質3ヶ月で
これだけ集まったすごい、すごいですね。で最初本当集まらなくて絶望的だったんですけど、浸透してからは一気に来ましたね。ですから振り返るとね、追い上げがすごくて、最初で後半がぐーんと多分伸びてるかなっていう気がしますね。でもいろんな団体が協力してくれて、もうチーム大きいのはもちろんですけど、もうフェンスクリーンの人もやってくれたし、で他の保守系団体が一気にこれに集って辺野古施設やろうってこと で、はい、で理解者を集ったら保守系の人じゃない人でも来たわけですよ、ね。はい、で爆音訴訟団の中でもおかしいと思ってるってことで署名こっちにしてくれたりした人もいますし、だから本当県民の一人一人の気持ちが詰まった署名だと。で僕らはタウンページ写してませんので、左翼の署名はタウンページを、あタウンページね、タウンページ電話帳ですね。でも僕らは一筆一筆ちゃんと説得してやってますから、はい、その分だけ悪口言われたりしてますけど、ちゃんと県民の気持ちがこもっているので知事にはちゃんと受けてほしいなと思います。そうですね、まあ、浅戸さんね、最初から参加されてて、はい、いろんなプロセスがあったと思うんですけど、まあ、ずっと参加されてて何か感じたこととかありますか？そうですね、やはり最初の頃はでもやっぱり5万って正直不安でしたね、だいぶ最初始めた時って、うん、はい、そうですよね、ちょっと苦しいけど、でも目標5万でって、その目標を打ち出した時点ですでにちょっと苦しいけどって話を、うんうん、になってましたから、はい、やれんのかと最初は思って、新格の方が最初の反応は署名やった時って良かったはずなんですよね、うんうんうん、あれに比べたら苦しいなっていうのが最初は正直やっぱり、そうですね、でもそうですね、まあ、でもやらなきゃしょうがないんで、もう地道に、まあ、コツコツ、まあ、ポスティングもしたりとか、はい、いろいろやってて、はい、でね、この間5万達成だっていう、すごく嬉しかったですね。嬉しいですね。まあ、パレット前とかで街頭でやってても、はい、まあ、書いてくれる人ってもう本当に気軽に書いてくれるし、最初は興味なさそうでもこうこうこうでこうなんですっていう風に、うん、ちゃんと話をしたら、あ、じゃあ書きますって言って、はい、書いてくれる人もいますし、まあ、いろんな人はいるんですけど、いろんな人あんまり反対され反対の人もいましたけど、そんなにはいなかったですね、僕が経験した中では。うんうん、若い人がね、こう説明するとよく理解してくれるんですよね。若い、うんうん、はい、人の方が筋を通せばちゃんと分かってくれますよね。で上の人が新聞しか読んでない人がちょっとやばかったですよね。うんうん、反対だ反対だって、なんで反対なんですかって、反対だから反対です。そんな中でも、じゃあチラシだけでも持って帰って読んでくださいって言ったら、それは持って帰ってくれたり、あ、なるほど、じゃあ勉強してみるわみたいな。うん、実際辺野古移設しかないっていう現状に気づかせてもらえない状況があるからですね、はい、本当気の毒なんですよね、みんな、はい、だね、その統合縮小っていうことを知らないんですよね、うん、みんな。そうなんですよね。だから新基地建設じゃないですよっていうことと、はい、やっぱ危険性の除去をちゃんとやって、はい、これが負担軽減になるんだって話を筋道立ててちゃんと説明すれば、うん、もう学生の人でも、うん、20、30代の人でも、うん、まあ、高齢の人でも分かる人は分かってくれますし、はい、うん、やはり普天間飛行場が危険だっていうのはみんなもう周知のことではあるんですよね。そうですね。でそれをどうするかって、一日も早くやっぱり危険、周りに小学校やら大学やらあるし、そうなんです、ね、除去したいっていうのはみんな同じじゃないかなと思うんですよ。しかも米軍もそう思ってるはずなんですよね、はい、米軍も譲歩してちゃんと土地も確保して、で17年前から約束したのなんで動かないんだっていう不信感がすごいあって、はい、で基地の改修費用まで削られてやったわけですよね、はい、普天間基地がいろいろボロボロになってきてると、隅っこのあたりとか、でもどうせ移設する基地だから改修する必要ないでしょってことで、どんどんボロボロになってるからいい加減にしろっていうのが米軍の気持ちで、うん、そうです ね、 ね、それぞれのやっぱり立場っていうのもありますからね、うん、そうですね。ガキヤさんはどうですか、凱旋したり、また署名運動も、ね、署名の方もされてましたけど、凱旋で訴えたことはどういったことを訴えました？結構あれですよ、勉強してらっしゃる皆さんにはすっごい失礼な言い方で、もう辺野古辺野古、普天間基地普天間基地、はい、やれ米軍反対米軍反対って
ってもううんざりして聞き飽きてるんだったら、はい、この署名でもうこの問題終わらせてもう次の段階に行きましょうよっていう、うん、あ、はいはいはい、それよかったその切り口もいいですね。もうそろそろ切りをつけよう、もう聞き飽きたな、はい、何年前からやってんだよってそうだよね、それもそうだよね、本当ですね。僕もそれ喋る時は喋りましたけど、はい、本来は解決してるんですね、うん、そうですね、もう決まってることといえば決まってることで、あとはスタートするかしないか、実は問題ってもう解決してるんですよ、うん、論理的には、うん、てかそもそもこのなんで普天間基地移設しないといけないかっていう話になった時に、やっぱり市街地にあって危険だからっていう本来の目的がマスコミとか、まあ、左側の人たちによっていつの間にか米軍の反対運動に巻き込まれて、うん、じゃあなんで普天間基地移設したいのって言った時に、あ、そういえばそうだね、宜野湾市民の命が危ないからだったっていうぐらいまでもう来ちゃってるんじゃないかなっていうところが正直なところ、基本の基本にもう原点、みんななんだかんだ言って危ない危ないって言って原点忘れてるところが、論点のすり替えがされてて、はい、こう命をね天秤にかけるっていうのは、まあ、良くないことだろうけれども、はい、じゃあ普天間周辺の子どもたちの、ね、その安全と呪言の命とどっちが大事なんだよと、そう考えればね、はい、呪言の方が大切らしいんだよ、にとっては反対にとってはね、そもそも一体どうなんだっていう話ですよね。でも 県庁も国もそこら辺のこともちゃんと調べてあるんですよね。でなんか意外と新聞は言わないんですけど、今回こういう水面埋め立て申請書って出てますよね、はい、埋め立て承認申請書か、はい、あの知事に対してこういう水面を管理者である知事に埋め立てさせてくれというのが安倍総理から来てるわけですよね、はい、防衛省を通じて、あれって史上初らしいんですよ、辺野古に関して。橋本総理の時もできてなくて、そうなんですね、史上初なのにそれを言わない、だから状況は去年と全然変わってるはずなんですよ、はい、だから西銘さん、島尻さん、公約違反だってよく言うんですけど、はい、状況が全然違うのに公約死守ってどうするんだって話なんですよねその方が怖いわと。で民主党だって公約を死守するかどうか分かんないですけど、公約をずっと誤りを認められなかったじゃないですか、はい、でも今回は安倍首相が歴史上初めてこういう承認申請書を出したんだから、状況全然違うんだと、それを認めて誤りを認めてちゃんと変わった方が政治家の責務を果たしたことになるはずなんですよ、はいはい、でいつまでもこのままにしとくんだということで、公約になんか依存してしがみつく方がよっぽど危ないはずなんですよ、はい、そこをなんか公約より宜野湾市民の全然安全、普通に考えたら分かることなんですけどね、すっかり踊らせてしまって、まあ、でもね西銘さんは別に公約は違反ではないんですよ、ね、だから電話して聞いてみたんですけど、はい、西銘さんって公約違反じゃないですよねって琉球新聞電話したんですよ、はい、でなんか11月22日のあなたの新聞に載ってますけどって言ったんですよね、はい、で11月22日の琉球新報で座談会があって、去年のですよ、選挙前にちゃんと西銘さん言ってるわけですよ、はい、で琉球新報って選択肢の一つって言ってるんですよね、はいはいはい、で琉球新報って県内でかなり影響力があるから覚悟の発言のはずなんですよ、でそれで言ってるじゃないかって、ね、いや選挙中は言ってなかったとかよく分かんないこと座談会で言ってるんですよね、公約じゃないだろっていう話をしてるのに、そうですね、うん、まあ公約は西銘さんは違反別にしてるわけじゃないということと、島尻さんとか他の人が例えば変えたとしてもちゃんと説明してこういうことですって言えばいい話なんですよね、別に責められるようなことじゃないはずです。こっちに11月22日の記事が出てますね、映るかな、映りますかね、ここにバッチリ言って論点が違うって、普天間基地問題の解決方法が違うってちゃんと書いてあるんですよ、うん、琉球新報が書いてる、うん、お宅の新聞でしょって言ったんですけどね、はい、知ってるはずなんです、知ってるはずなんですあなた書いたでしょって言っても私じゃありませんとか言うんです知らんわと。でも本当に公約にしがみついてこの問題解決できないのは本当無能ですよ、はい、先ほどあの、ね、放送が始まる前に、うん、あのいろんなちょっと座談みたいな話があったんですけれど、うん、意外に県民の人は知ってたっていう、ね、うん、ね、いう話があったじゃないですか。そうです ね、 ね、だから、まあ、意外に県民は新聞に騙されてなかったんですかね。騙されやっぱやりすぎやりすぎっていうか、うん、偏りすぎて、偏りすぎっていうのは気づいてたちょっと引いてる、そうですね、呆れてる人は確かに多いかなっていうのは、まあ署名もらった人
とまあ話したりとかもして、はい、まあ、タクシーに乗ったりとかで話したりしてもう、はい、そういう人割といますもんね。そうですね、うん、一応みんな一言そりゃ県外にできたらいいし基地ない方がそりゃいいんだろうけど無理でしょって言う、うん、無理でしょできたらもうやってるよみたいな、うん、なんで動いてないのって。私もタクシーに乗ってタクシーの運転手さんと話したらなんかあの米軍いないと怖いよねっておっしゃってましたね、うん、他に何かあります。なんか反対派とかの話も皆さん聞かれたいと思うんですけど、はい、なんか画面の前の皆さん、反対派がいましたでもなんか結構変わった方が多かったですね。反対する人は、はい、普通の人じゃなかったです。そうですね、反対派っていうのはこの署名が送り返されてなんか呪いの手紙とかいろいろありましたけれども、はい、前も紹介もありますし、はい、くたばれとか、うん、でも大体パターンがなんか一つになってきちゃったので面白くなくなったのをお焚き上げさせていただきました。あの大体パターンが2つあって、はい、1つがお金をもらいたいのか、で2つ目が沖縄県民の裏切り者あるんですけど、売権度っていうのは売権度とか売権度新しい言葉ですね。で売国度って書いてあるのがあったんですよ、うん、売国度の字間違えてるんですけどね、漢字間違えちゃって売るっていう字こんな字だったかなでそれを言わせてもらうとお金もらったらもっと活動広げますよって話なんですよ。お金があるからやるかと、こんなこと欲しいぐらいだ欲しいぐらいだと、もっとくれよとそう言ってる間にくれよと、くれたらもっと広告載せるよっていう感じですね。お金なんか欲しくないし、はい、私はただ理解してもらいたいだけだというのと、二つ目としては売国度とか売権度とか言うんですけど、いつかは誰か沖縄県民がやらなきゃいけない問題なんですよ。 それを誰もやらなかったから90歳の中地翔平さんっていう方が老体に夢中ってやってるんですよ。だからこの言葉だけ絶対許せないですね。それやらない人、怠慢があるから今もそういうおじいさんが頑張ってる、はい、会長としてですよ。本当に許せないですね、その言葉は。あと非常に珍しいことなんですけど、沖縄の西沖縄タイムスさんと琉球新報さんにこの記事意見広告が載りました。載ったっていうことが、ね、本当って感じなんですけどまあちゃんとよく載せてくれましたね。でも載せたの大きかったですよ。でなんか左翼からもショックを受けたっていう電話がありました。あ、そうなんですか、はい、なんか可愛いですね。なんかおばあちゃんが電話してきて、仲間だと思ってたんですよ私はショックを受けているって僕らに言われてもえ、ちょっと待ってください。そのショックを受けてるのは沖縄の新聞に載せたことにショックなのか、タイムスがこういったことをやってることにショックなのか、どっちもですね。どっちもってことですね。だからタイムスにこういうのが載る時代になって危ないっていうことでショックを受けたと。あ、なるほどね。だからおばあちゃんは勝手になんか妄想しちゃって危ない時代が到来しようとしてるってことで、タイムスが右傾化してるみたいな、右傾してる沖縄も危ないと、ね、そういうことで本当に覗くって感じでしたね。ちょっとかわいそう、かわいそうでした。かわいそうですね。真面目なおばあちゃんだった。そう、純粋ではあると思うんですよ、うん、でも結構そういう純粋な人が騙されてるパターンもあるので、そういう人はかわいそうだなと僕はやっぱ思いますね。あんまり攻めてあげると。でも広告載せるのは、ね、攻めるところはマスコミであって、そう、活動家ですよ、ね、広告載せるまでは結構大変で、僕自身が内地出身じゃないですか、はい、内地なのになんでこんなことするんですかとか結構ズケズケ聞かれて、うん、ですか、新聞の広告担当の人と話したになってる方とかもいるから沖縄大好きなんですよっていう話をしたんですよ。だから沖縄の未来のために辺野古移設しかないじゃないかという話をしたんですよ、はい、僕誰も苦しめるためにこんなことやるわけじゃなくて、僕自身が正しいと思ってやってるんであって、はい、沖縄県民の人にもこの辺野古移設の真実っていうのを知ってもらった上で判断してもらいたいから載せるんですよ、なんか文句ありますかって言ったら、あ、素晴らしいですと言われて、それで素晴らしいですって言われたんですね。結構長く喋ったんですよ。なんか聞いてくるからもういっそのこと言ってやろうと思って、日頃思ってることとかダーッて言ったんで、ちゃんと正直に言ったらちゃんと向こうも答えてくれましたよ。だから向こうもやっぱりトップが悪いだけなのかなっていうのは、そういう気がした。そうですね、それは最近感じますね、うん、でもやっぱりはっきりこう意見を出す、相手にもちゃんと伝えるっていうのが大事です、ね、そうですね。なんかこの前もでもなんかおかしい人っていうのは路上で街頭署名活動とかやるじゃないですか、はい、で浅田さんとかガッキーとか森田さんも来ていただいてやるときに絡んでくる人は必ず1回に1人はいるんです、はいはい、いますね。大体辺野古がどうだとか、はい、普天間基地がどうだとかって言ってると、そういう人が反対の署名だと思って来ちゃうんです。ああ、ほいほい、はいはい、
私も反対なんです、あすいませんっつって書いてもらってもいいかなって一瞬思うんですけど、あやっぱダメだなと思って、はいはい、あの推進署名ですけどいいんですかってちゃんと説明はするんです、あ、はいはいはい、で書いちゃった人は消しといてくれっつって、あなるほど、書いちゃったりとかちゃんとそれは誠実に対応してますよね、うん、別に騙して書かせてるわけじゃないんで、ね、騙したなとかいう角丸派の親父に頼まれてでもこっち説明したじゃないかって言ってももうなくて、チラシを見せて説明したのに、うんうん、まあ、思い込んじゃってるわけね、うん、私反対なんで違いますよみたいな、なるほど、騙した騙した、そういう運動すらもう左の人だと思って思い込んじゃうともう反対の署名だと思ってるんで話聞いてないんですよ、ね、思い込みって激しくて、この前も30ぐらいのおじさんに絡まれたんですよね、30ぐらいのおじさんなんですか、30ぐらいの、まあ、僕より、ねまあ、お兄さんがそんなお兄さんがでなんかいろいろ言うわけですよ、お前沖縄県民を差別すんなとか、辺野古は俺は辺野古の人なんだと言うわけですよ、辺野古の人なのだから賛成ですよねって言ったら、いや違うと、辺野古はオスプレイが上空飛び回ってうるさくてたまらないんだって言って、はい、えオスプレイってうるさくないですよねっていう話をしたら、うるさいと、はい、で辺野古ってオスプレイ配備してないですよ言いにくいですけどって言ったら、はい、わーって言い出してる、ね、なんか泣いちゃうのくせにとかなんとか差別するなんて言ったくせに、泣いちゃうのくせに泣いちゃうのくせにって言ってくるわけですよ、でその人が去った後ですね、はい、オスプレイ飛んでたんですけどうるさくないんだ、そうなんです、いいタイミングで来ましたね、オスプレイたまにですね、あのパレット前で署名活動やってると笑い話みたい、オスプレイがたまに飛ぶんですよ誰も気づいてない、そう、あ誰も気づいてない、僕らあれこの音、ね、あれオスプレイかなと思ってみて、あオスプレイだ、で周りを見ると誰も気づいてない、うん、あね、那覇の人ね結構知らないんですよ、飛んでること、うん、飛んでますよね、那覇ってよくオスプレイ飛んでるよねって聞くと、はい、えって知らないんだ、気づいてない、知らないほど静かなんですね、だから静かすぎて気づかないから新聞を信じちゃうんですよね、うるさいんだと、うん、どっちかというとヘリが飛んでうっせえなと思ったら、そうそうそう、マスコミヘリだ、そうそうそう民放ヘリの方が民放ヘリだったり、あそれちゃんと環境アセスメントで数字が出てるんですよ、うん、水中で報道ヘリとオスプレイ飛んだ方どっちがうるさいかっていう計算があるんですよ、はい、で報道ヘリが飛んだ場合122デシベルってものすごいうるさいんですよね、うん、はい、オスプレイの場合90デシベルですという計算がちゃんと環境評価書なんか載ってるんで、ぜひマスコミの皆さんジュゴンのために読んでください、ジュゴン追いますな、ジュゴン追いますな、報道ヘリの方がよっぽどうるさい、ジュゴン逃げちゃうから、さっきの方本当に辺野古の方ですかね、いやまあ2000名護市民でしょうね、妄想で多分これからこれから増えると思いますよ、名護市民が仮想辺野古市民、仮想辺野古市民実在はしてるか、実際オスプレイまだ配備されてないからですね、何を見たのか、見てはいけないものが見えるのか、今オスプレイのねあのお話が出たんですけど、とうとうオスプレイがあの活躍しましたね、台風30号であのフィリピンの方で活躍しました、もうこれ隠せようがないですね、そうですね、沖縄タイムス相当キャンペーン張ってましたよね去年、ちゃんと普天間飛行場から飛んでいったのがありましたよね、はい、フィリピンまで、であの自衛隊の幹部の方が3名実際に初めて搭乗され、うん、乗ってフィリピンまで行かれてますね、うん、でその記事がですね今日の琉球新報には載ってるんですよ、写真入りで、あオスプレイ行ったと、はい、で沖縄タイムスには載ってません、で私念のためにですね昨日の夜沖縄タイムスに電話入れたんですね念のためにいやもうその報道は知ってましたので、あのオスプレイが活躍したということは、であのどこだっけな、政治部だったかな、お電話したら女性の方が出てまして、あのこういうことありましたけどどうするんですかと岸にはするんですかとキャンペーン張ってましたよねって言って、でそしたらするつもりですっておっしゃってたんです、で長官非常に楽しみにして開けたら載ってないんですよ、だから今度読者 の, あの電話にで読者のなんかありますよね、電話するところが、はい、ちょっとそこに苦情の電話を入れようかなと、いや、うん、読者センターやめた方がいいですよ、あそこをどうせ採用されない編集部に直接電話、そうなんです、そのだから社会部の方に、政治社会部にお電話したんですけど、読者センターに電話してくださいって言われたんですね、ただ読者センターに電話しても拉致が開かないんですよ、うん、だから電話しましたっていうことであの言いました、もうあの相当キャンペーン張ってたので本当に沖縄タイムスどうするんだろうなって今後、うん、で沖縄県民あれだけ騙してですね、いやね、大事だ大事だってオスプレイ、なんならこの署名に関してもオール沖縄はどこへ行ったって、どこへ行ったの、そうですよね、
まあ、琉球新報さんも一応は、ね、キャンペーンは貼ってはいたんですけど沖縄タイムスさんほどは貼ってなかったんで、うん、まあ、ちょっと今日の新聞には載ってたのでちょっとですね自衛隊の話出たんで、はい、今日の八重山日報にですね、はい、こういう記事が出てるんですね。命のリレー、選手救う、心肺停止、自衛隊員が AEDを使って、うん、その与那国であったマラソン大会で、はい、要するに与那国人が倒れた、うん、人が倒れてそれを自衛隊員が救助した、救った、はい、命を救ったと、うん、これがですねやはりこの八重山日報にしか載ってないんですね。こういう話載ってなかったですね。確かに沖縄タイムスの雪新聞載ってないですよ、ね、載ってないですね。こういう記事本来乗ってもいいんじゃないですかね。こういうそうですよね。与那国の配備反対は取り上げるのに、ね、だってこれ自衛隊が来たら助けられるっていう話ですよね。結局自衛隊の装備を持ってすれば命を救えました。乗せたらまずいと思ったんですよね。罪深いですね。もうちょっとそう自衛隊あの人たちにとっては自衛隊はこの島の人の命を奪うということになってるんで、うん、人の命を救う言われると困るんですよ。あの人たちそういう設定になってるんですね。はい、だからだから報道できる。設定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 多くは望んでないんですけどね、うんうん、マスコミってそういうもんですからね。ただそのまま教えてくれればいいんですけど、もうね自衛隊員がこう訓練で街歩いただけでね、うん、あの銃口がいつ市民の向けたんですよ、オースプレイと一緒で。 そんな記事書いたら中国ならお前らに向けられるぞみたいな。そうね、本当ですよね。はい、の音がそういったことでとうとうオースプレイもですね人命救助活動をするようになりました。命を奪うオスプレイじゃなくて命を救うオスプレイになったんですね、はいはい、あと長距離飛行もそうですね、自力飛行で行ったらしいですね。ヘリピンまで立証されました、ね、すごいですよね。すごいうーん、滑走路もいりませんからね、うん、でも一つちょっとフィリピンで被災された方にはちょっと、うん、そうですね、オスプレイの話だけじゃなくて、そうですね、本当にどうぞどうぞ哀悼の意を、哀悼の意ですね、哀悼の意を亡くなられた方には大変だと思うんですけど、被災された方にはできる形で支援していかなければいけないなと、ね、募金とか、ね、募金とかね、いろんな話も Facebook とか Twitter とか回ってますんで、なんか助けてもらった立場からですね。やっぱりなんだかんだ言って活躍する場所が本来ない方がいいに越したことはないですからね、はい、自然災害といえど、はい、使われなきゃその方がいいんですけど、うんうん、そうですね。まあでもやっぱ備えあれば皮肉といえば皮肉ですよね。っていう部分では評価は必要だと思うんですけど、そこは外しちゃいけないかなとちょっと思ったんで、はい、すみません、はい、ありがとうございます。なんか一番若いのに大人ですね。まあなんかレーテっていう地名でちょっと思い出してますよね、はい、やっぱ70年前に帝国海軍があそこに行って入れなかったところに自衛隊も伊勢を派遣してレーテに入ってみんなを救いに行くっていうのは70年前できなかったことのある意味再現になればいいなと。あの時もやっぱり黄色人種解放ってことで70年前突入をしようとして結局失敗したわけですよね。でも70年後にこういうことができるっていうのはなんか運命を感じるなと思いますね。自衛隊も1000名の配備でやっぱり僕らもなんか一人一人何かできることが募金とかになるのかもしれないですけど、なんかやらなきゃいけないなっていうのは改めて。でもちょっと心配なのは治安が悪化してるっていうのがね、心配ですよね。略奪が、略奪とかあと住民のなん、住民でも銃を持ってらっしゃるのかしらね、フィリピンって。はい。でもあれってミントだけの話じゃなくて、日本みたいにちゃんと配給品が自分まで来るっていう話が保証されてないから、奪わないと死んでしまうからじゃないですかね。やっぱり恐怖感とかやっぱりいろいろあると思うんで。ね、はい、ちょっともうお時間も迫ってますので、うん、次の話題に入りたいんですが、辺野古、まあ、絡みで、まあ、来年の1月に、ね、いよいよ名護の市長選挙がございますけれども、3名の方が今立候補されていますね。現職の稲峰さんと、あと自民党から、今現在県議の末松さんで、無所属で島袋さんと方が立候補されておりますけれども、
このお三名の方違いますよね、内容が全く。で、まあ、いきなりですけどガッキー君に木さんに一番若いということでですね、若い人の感性をお伺いしたいんですけど、どうでしょう、この3名の方について、まず稲峰現市長についてはどのように感じておられますか。若い意見かどうかは分からないんですけど、はい、やっぱり普通に常識的に考えて、やっぱまあ知らないからこそこの現まあこういう番組に出てるぐらいですから、はい、もちろん稲峰現市長支持ってことはないんですけど、はい、やっぱりなんで支持しないかって言われれば、やっぱ辺野古の違法テント市長っていう立場でありながら、うん、まあ市民でも許されないんですけど、はい、そういう立場でありながらやっぱ違法行為に加担する、はい、こういうことをしてる時点で何が守りたいのか、何のために市長をやってるのか、はい、で違法行為言ってしまえば治安を乱してるわけじゃないですか、はい、で市民を守る立場の人間が治安を乱して、はい、で目的は何ですか、はい、っていうことでもう、うん、もうとにかく自分は稲峰現市長は明確に不支持です。まあ名護市民でもないですけど、まあ、それに付け加えてなんですけど向こうにテント村がありますよね、うん、辺野古の方の半数ぐらいの署名を持って行ってるんですよね、撤去してくれと、はい、辺野古の住民の1500名のうちの700何名か、まあ、約半分の方々の署名を集めて撤去してくれと稲峰現市長に持って行ったにもかかわらず、辺野古の方々の気持ちを汲んでくれない市長ということですよね。もう市長はもう市民のためにやってるんじゃなくて自分のエゴのため、うん、主義主張を自分だけが目指してる理想のためにやってるようなもんで、うん、だったらもうこういう人が本当に政治を、うん、政治というか姿勢を左右する側にいてはいけないのが本来じゃないかなと思うんですよね、はい、責任ある立場に入れる人じゃないと、はい、はい、そうですね。末松さんについてはどう思われます。あ、正直なところ、はい、なんていうんですか、やっぱ政治って結構まあやっぱり宣伝の仕方であったりとか、まあ、票集め、本当は本来はそういうことをしたいっていうよりは、はい、結局のところ自分たち あの権威であるとか利権のために動いてるようにしか見えないんですよね。うーん、辺野古移設の話にしても宜野湾市民、まあ、名護市長選ですけど結局のところ、はい、やっぱり宜野湾市民も同じ沖縄県民であって、でその宜野湾市民の安全を守るために唯一、うん、はい、日本全国津々浦々探して唯一この名護市の辺野古の方たちが受け入れてくれるって言ってる中で、はい、なんでその中でその辺野古を抱える名護の市長選に立候補するのにそれを大きな声で明言できないのか、うん、で選挙に勝ちたいだけなんだったらじゃあ何のためにやってるんですか、はい、っていう感じですね、うんうんうん、でやっぱりそこをはっきり、はい、はっきり言ってくださってる島袋さんが、うん、はい、自分はもう多分若い人うんぬんじゃなくて普通に細かく今こういうことやってて、うん、立場、まあ、解説ちゃんとしていけばみんなそういう風になると思うんですよね、うん、はい、で夢ばっか語って市民を苦しめてる人と、まあ、理想、最後に求める理想とは少しかけ離れてるけど、はい、あの基地に依存しない経済であるとか、はい、基地がない社会っていう戦争がない社会、終局的には保守であってもやっぱそこを目指さないといけないと思うんですけど、でその中で現実をシビアに取られて今できること、はい、で100年後200年後のことばっかり見てて次の20年30年後の子供たちがいなくなってしまったらその100年後、うん、200年後って絶対ないわけじゃないですか、はい、その中で今目の前にある現実をシビアに捉えて、はい、でそれを確実に実行しますって自分の政治生命かけていってらっしゃる方の方が自分は素直に信用できますね、はい、それに尽きると思います、はい、22歳のご意見でしたありがとうございます22歳と思います浅田さんも何かありますか、この選挙に関しては何か感じるところがあれば。あ、もうほぼ言われちゃったんで、はい、なんですけど30代代表で、まあ、そうですね、ただまあ稲峰さんのことはもう
まあ、この番組見てる人も、まあ、まあ不支持だっていう人の方が多いとは思うんですよね、はい、でじゃあ末松さんと島袋さんをどうするのか、はい、っていう話そうですね、そこですよね、まあ、どうしてもそうなるんですけど、はい、末松さんがはっきり、まあ、辺野古移設明言をして、出馬を最初にすると、うん、であれば、まあ、島袋さんはその応援に回るとおっしゃってましたもんね、自分は出馬しない、ね、ということを伝えてたのに、うん、はい、まあ、圧力なのか県連に配慮なのか、うん、はっきりしない、はい、でそれでも島袋さんはじゃあ自分も出るという話になってるので、はい、やっぱ公開討論でも何でもやってやっぱり白黒はっきりつけて、うん、でそれを、ね、その何をしたいのかっていう、はい、自分のリーダーシップを、まあ、稲嶺さんもそうですし、はい、末松さんも島袋さんもそれぞれが議論してそれを戦わせる、で何かその主張をちゃんと市民に示さないと選挙じゃないんですよ、選挙にならないんで、そうですよね、で、うん、まあ、昔のんぽりだった自分のことを考えてみると、はい、行こうって気にすらならないと思うんですよ、うん、だって誰がやっても同じでしょとしか多分思わないんで、そうですね、はっきり明確にこれとこれとこれ どっちがいいんだっていう話にならないと、はい、違いが分かんない、行かなくて誰がやっても同じなんだったら、うん、ね、選挙行く必要がないんで、うん、争点を明確にするっていうのも政治家の仕事だと僕は思います、そうですね、うん、でも島袋さんの出馬って結構争点が明確になりつつあるんじゃないですか、うん、はい、そうですね、自民党県連の立場もだんだん変わってるし知事の発言も変わってきましたよね、うん、島袋さんの出馬が、ね、そうなんですね、市民の声に耳を傾ける前に自民党県連の方に耳を傾ける時点でそうそうそう、政治を私物化してるっていうか、市民を見ないと、市民舐めすぎじゃないですか、市民を見ないといけないのに、うん、後ろの県連をこう見ちゃってる、うんうんうん、市民見てないんですよね、そうですね、まあね、あさとさんが今ね公開討論のことをおっしゃってたんですけど、実はですねその話があったらしいんですけど、はい、あの島袋さんの方から公開討論をしようと提案した島袋さん側ですね、まあ、ご本人ではなくてその講演会の方から、うん、たらなんか返事がないらしいんですよ、返事がないと、だからだろうなと、まあ、実際ですね、討論して3人出た場合ですよ、討論になるのかなって思うんですよね、うん、ていうか選挙戦に突入する前から逃げてる時点で市民目の前にして逃げないと戦えますかあなたはって言われた時もう絶対戦えないの目に見えてますよね、選挙に勝ちたいだけなんだったらいやそんな政治家必要ないです、はい、っていう、でも、ね、素直に本来は末松さんも確か副市長だったんですね、島袋さんの右腕で一緒にやってきて、はい、まあ、それなりにやっぱり信頼関係も厚い間柄ではあるので、本当は協力してちゃんと信と保守とっていう色で戦ってほしいなっていうのは思うんですけど、うん、まあ、そうならない限りはなんかあんまり末松さんのことを責めたくはないんですけど、はい、苦しいでしょうね、うん、でも島袋さんがはっきりおっしゃることによっていろいろ景色変わりましたよね、影響が出てきましたね、うんうん、そうです、何より、ね、なんか、それはすごいと思いますね、移設の話県内って言ってもいいんだっていう、うんうん、もうマスコミが、いやオール沖縄みんな県内移設は反対ですっていう空気の中で、うん、全部タイミングが重なってきた、ね、そうなんですよ、今日の沖縄タイムスにですね、うん、一面にあの自民党県連のことが書いてあるんですけども、まあ、あの自民党の本部としてはもう移設推進したいわけですよね、うん、なのに、うん、沖縄県連がなかなかそこに踏み切れないっている ですから、まあ、離島勧告を思春ということで載っております、いや、はい、当たり前ですよね、そうですね、党のやることに何か違うこと言ったら、ね、普通自民党にいちゃダメでしょ、うん、そうです、だからこの出てから行ってよっていうことですよね、本来は参院選の時の時点でやるべきだったんですけど、はい、そうなんですよね、そこはもう本当に失敗ですよね、まあ、そこはもう今行ってもしょうがないので、ね、うん、ただもう今行ってもしょうがないですけど、ここで判断しないともうどこまでも行きます、うんうん、そうなんですよ、もう来年は選挙の年ですから ね、はい、
来年17市町村の首長選挙と30市町村委員長 で、 そうなんです、ね、あの市議会町議会の選挙があるんです。沖縄生まれ変わる年の前に今決断が迫られている、うん、そうなんですよ、うん、そこでまだうだうだぐだぐだやってると、うん、もう大変なことになると、うん、信用失いますね完全に。まあもう失ってますけどね。なので自民党県連この前署名活動してる時前通ったんですけど、はい、なんか来た人初めて見たっていう人と一緒にいて、はい、目立たないねって言われたんです。共産党の方が目立つねビルがですか。ビルもあるし存在感ないってなんかあんまり共産党と変わらないんじゃないって言われて、あそうだなーって。確かに目立たないなって。率直な意見ですねそれはやはり、ね、初めて来た人だったからですね。初めて見て、単純に目立たない、存在感がない。そう、沖縄ではね、自民党が保守の中心じゃないんですよ。ですね。そうなんですね。保守の中心は市民です。はい。本当の今回は草の根の選挙ができたら本当にいいですね。自民党権で本当にしっかりしてほしいんですよね。ねえ、本当ですね。見たくないんで。批判してますけど、頑張ってほしいんですよ。頑張ってほしい。正しいことを正しく頑張ってくれれば、ちゃんと応援できますんで、僕は。ねえ、したいですけどね。はい、はい、それではちょっと時間も迫ってますので、で、総志さんの方からフリーペーパーの案内ということで、よろしくお願いします。はい、ですね、今写真出ると思うんですけれども、これ見てください、皆さん。あのガナハ雅子さんがですね、このフリーペーパーを出すと、もう出したんですけども、このヤンバルプレスというフリーペーパーです。これを県内で、配布したいと、こういう意気込みでやってるんですよね。で、これがですね、もともと作ってる会社が、東京なんていうかな、東京ヘッドラインというところで作ってまして、はい、で今回このヤンバルプレスという地域限定のフリーペーパーをガナハ雅子編集長でやるということが決まりまして、まあ一番最初のこれが創刊号ですね。でこれですね、まあこういう番組で紹介するんで、まあ政治的な話ばっかり載るのかというとそうでもなくて、普通にもう本当の新聞として、こういう今表に出てる国内屈指のロードレースとか、ツールド沖縄っていう、こうスポーツのね、記事だとか、もちろんですねガナハさんがやってますんで、ちょっと裏をにめくってもらってですね、名護美人編集長ガナハ雅子編集長に聞くということで、国民をリードするマスコミに再生をというね、こういう記事でやってますってね、ちょっと中身をですね一部抜粋するとですね、はい、あらゆる分野で今一番遅れているのはマスコミ界だと思います。遅れてるんですか。生活感覚意識あるいは日本のあるべき姿へ目指すべき姿からかけ離れている。例えば20年30年50年前の新聞紙面は今読んだとしても、そこには本質的に違いはほとんどないことに気づきます。つまり新聞は生きた化石なのですと。そういうやはりね、こう雅子さんらしいこうね、ズバッとズバッと来ましたね。一刀両断ですね。これですね、皆さんこのねヤンバル通信、ヤンバル通信、ヤンバルプレス、ヤンバルプレスをですねちょっとね応援してほしいんですよ。それでですね、このヤンバルプレスのアカウント名で、ツイッターを始めました。で、ちょっと映るかな。あ、映った。はい、このヤンバルプレス、かっこガナハ雅子編集長ということで、アカウントがありまして、はい、あとヤンバルフントウということで、皆さんね、ツイッターがありますんで、はい、皆さんねリツイートしたりですね、応援のメッセージ、よろしくお願いしたいと思います。本日創刊ですか。そうです、15日、このヤンバルプレスは本日創刊です。ですごい。今日ですねちょっとさっき見たんですけれども、ホームページも開設するということで、はい、まだ開設されてないみたいだったんですけども、こちらもですね
楽しみにしてもらえればなと思って、はい、フリーペーパーで素晴らしいですね。素晴らしいですね、はい、ありがとうございます、ね、素晴らしい、はい、すいません、ちょっと時間が押し迫ってますので、ちょっと告知の方に入りたいんですけれども、まず坂本さんまだ告知されてないですよね。告知してないです、こちらですね、これ坂本さん時系列で、まず11月の24日の、はい、はい、11月24日に知事に5万の署名を提出します。11月24日日曜日午後2時からみんなで、すごいですね。11月24日の日曜日午後2時からパシックホテル沖縄万座の間2階にありますけど、この日曜日に提出します。で、皆さんぜひご参加ください。署名を出された方でですね、もう署名出したからいいだろうっていう方結構いらっしゃるんです。それは間違いです。知事に対してプレッシャーを与えないと署名の意味が半減してしまいますので、これまでに僕らも5万6万7万と署名を集め続けます。プラスですね、11月24日にみんなで集めて部屋いっぱいにしてですね、知事の代理が来るかもしれない、知事が来るかもしれないという状況の中で、県民がこう変わったんだと意識を見せつけて、鳩山さんの発言は払拭されたんだというところを見せつけないと知事にプレッシャーにならないんですよ、はい、だから盛り上げるためにぜひ11月24日日曜日はパシックホテル沖縄に午後2時にぜひご参加ください。で、中山京子先生も登壇されることが決まりました。中山先生が日本維新の会、中山京子先生登壇決定です。中山先生他の予定全部キャンセルすると、沖縄日本で一番大事だということでキャンセルされるということですので、はい、キャンセル他をキャンセルして来てくれる、来てくれるという、はい、これはもうちょっと素晴らしいです。これも最大のポイントは、県知事に手渡しをするっていうことが最大のポイントになると思うんですね。そうなんです、ね、県知事もずっと歴史的な瞬間になると思いますので、ぜひ多くの方に来ていただきたいですね。これをぜひ盛り上げたいので、はい、11月24日日曜日です。よろしくお願いします。それではもうちょっと時間もありませんので次行きます。はい、次は沖縄対策本部の、行事でございます。ですね、来月12月の14日土曜日なんですが、これはまた沖縄マスコミ正常化推進大会 in 沖縄市ということで、久々に沖縄市で開催いたします。で、まあ、内容がですね、名護の真実、沖縄の危機ということで、坂東忠信先生、あと、月刊中国主幹のメイカさんをお呼びして、登壇していただきます。またですね、今回、名護の市長選挙に立候補しております島袋義和さんのビデオメッセージ、豊かな名護市へということでビデオメッセージもいただくことになっております。そして今ご紹介ありましたガナハ雅子さんも登壇されます。名護市民の願いということでですね、はい、で同時に写真展も行います。ウイグルの実態、偏向報道の実態ということ で時間、日にちが12月14日土曜日、場所が沖縄市民会館中ホール、時間がですね、受付が午後1時、開会が午後1時30分から、参加費は500円でございます。こちらもよろしくお願いいたします。それでは総司さんの方から告知をお願いします。はい、ですね、去年始めました年末の行事ですね、天長節奉祝パレード今年もやりますんで、12月23日、はい、細かい、時間とかですね、場所とかまたブログとかで発信します。フェイスブックや、ツイッターとかでも発信しますんで、皆さんぜひご参加ください、はい、ね、多くの方に、ね、ね、日の丸を振ってもらって、はいはい、天長節のお祝いをしていただくと、これを沖縄県内でやるというのがすごく意味があることだと思いますので、これ画期的なことらしいですよね。そうそうそう、村田先生が多分沖縄でしかやってないんじゃないとかおっしゃってましたもんね。実際はまあいろんなところでやってるんでしょうけれども、はい、やっぱり、うん、ここまで、ね、本格的にやってるっていうのが、うん、もうこの市民でやってるっていうのが、うん、意味があることじゃないかなと思いますね、はい。天長節に関してちょっと一ついいですか。はい、どうぞ。はい、告知じゃないんですけど、先日水俣でですね、豊かな海づくり大会第33回豊かな海づくり大会があって、うん、去年沖縄7000名集まって捕鯨活動やりました、はい、今回8000名集まりました。おで沖縄口民になってどんどん今人が増えつつあると、沿道では18万人が来たと。すごい。でもう堂々とできて、熊本城から水俣市って熊本県ですよね。熊本県です。で熊本城から最後陛下に対して8000人の熊本県民が来てやったと、
でこれ沖縄があるからだと思うんですよ ね、 なるほどね。でこれからも方言の当たり前1万が集う時代が来るんじゃないかなと。で沖縄の方言活動は結構時代を開いたなと思うんですよ。行って当たり前に行く時代が来るんじゃないですかね、うん、方言活動すごいですね。なんかもう沖縄は日本のリーダーになりつつありますかね、うんうん、このね店長節のお祝いっていうのは別にどこが主催するとかじゃなくて、はい、もうあの店長節星子パレード実行委員会っていうのがあの主催しますんで、はい、まあ、チーム沖縄がやるとか対策本部がやるとかどこがやるとかっていうんじゃなくてみんなで協力して手作りでやると、はい、お祝いしたい人はみんな来てくれ、はい、ということですね。お祝いですもんね、うん、場所はどこでしょうか。場所はですね今ですね検討中ですか。検討中です。検討中で、ね、これ決まったら、まあの決まったら何かあのどのように告知されますか、うん、ブログとブログであと、はい、フェイスブックそれからツイッターが主になります。はい、じゃあこちらの番組でもこの放送でも場所をお借りできれば、ね、していただければ、うん、なるほど、はい、お願いします、はいはい、それではあの最後に支援のお願いをいたします。今ですねこの12月14日に向けてあの支援が集まってきてます。また本当にありがとうございます。それでは支援のお願いをいたします。よろしいですか。はい、沖縄対策本部ですね、ゆうちょから記号番号00180-789977、銀行からですとゆうちょ銀行、019預金種目は当座、口座番号0789977、口座名称沖縄対策本部です。はい、次にチーム沖縄です。はい、チーム沖縄からの支援のお願いです。ゆうちょ銀行ですと、普通の、記号番号170503024491、口座名がチーム沖縄、銀行からですとゆうちょ銀行店名708、店番708、普通の口座番号030-2449、口座名チーム沖縄です。ぜひ皆様ご支援をよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、どうでした今日は。最後1分いいですかね。はい、はい、どうぞ、はい、今日の名言コーナーです。あさとさんから名言が生まれたということで紹介させていただきます。はい、はい、どうぞ。忘れてました。はい、何でしょう。オール沖縄という言葉が今沖縄県内で新聞等で使われて、沖縄県民はみんな半基地半県半本土、半基地半米半本土だと言われますが、こんなこと大間違いだということは皆さんご存知だと思うんですが、はい、ある日あさとさんがですね、街頭証明活動をやってる時にマイクを握りました、はい、でそこで衝撃的な言葉がオール沖縄なんてない、オール鳩山しかないと言いました。オール鳩山という言葉が出てきました。いろいろなんか言葉も出てきますね。沖縄県議会がやってることって結局鳩山さんの言ってることと変わんないんですよ。そうなんですよね。移設先がないのに半県外国外と言ってるんですけど、どこに行くんだというのは鳩山さんと一緒でですね、鳩山さんの言葉は4年間我々は縛っているし、はい、でみんな鳩山さんになるからオール鳩山だと叫んだその言葉が衝撃的になりました。オール鳩山そう普及させましょう。もう本当に沖縄県民を騙さないでください。もうこれ以上バカにしないでくださいということですね。移設反対はオール沖縄じゃなくてオール鳩山だ。だから署名やってる時も、はい、皆さん鳩山さんの同じことやっちゃダメですよって言ったらみんなしてくれるんですよ。と思ってたんですよね。あ、すごいですね。外説って言ってる人って鳩山さんと一緒だなってずっと思ってて、凱旋の時に出ちゃった。だから鳩山さんじゃない人はぜひ証明していただいて。ジュゴンは死にます。はい、この渡す時にも実は挨拶の中出てくると思いますので、はい、どうぞよろしくお願いします。仕込ませていただき、はい、はい、最後にガッチ君に、はい、何か一言どうぞ。ですね、はい、じゃあ、結構うちわの話になり、なっちゃうかもしれないんですけど、はい、支援のカンパももちろんなんですけど、こういった、この今回の24日の、はい、この県民大会、これも全てボランティアで、一般市民がやってますので、どうしても人手が、さまざまなイベントをする上で、はい、どうしてもボランティアの数が足りませんので、はい、支援カンパももちろんなんですが、そういった面でお手伝いをしていただける方がいらっしゃいましたら、ね、ぜひともお気軽にどんどん声をかけていただければ非常に助かりますので、よろしくお願いします。最後の最後までよろしくお願いします。一番大人でした、ガッキー君が。